もこんにちは、コミッティ TV 八木でございます。本日は著名人シリーズを配信したいと思います。ぜひ最後までご視聴よろしくお願いします。今回は常に第一線で活躍する木村拓哉さんの腕元にフォーカス。いつの時代も注目を浴び、ファッションアイコンとして君臨する木村拓哉さんはロレックスフリークとしても有名です。ぜひ最後までお楽しみください。最初にご紹介するのはヴィンテージロレックスの中でも圧倒的な人気を誇るロレックスエクスプローラー1リファレンス1016。1960年頃の登場から1990年頃まで製造されていたロングセラーモデルのこちらにはムーブメントやダイヤルのマイナーチェンジがいくつも施されています。特徴的なところで言えば搭載ムーブメントの前期型キャリバー1560と1972年以降の後期型キャリバー1570やミラーダイヤルにゴールドのサークルが入った初期型の MM ダイヤル、ミニッツサークルが消滅した中期型のミラーダイヤル、後期型のマットダイヤルなどファン垂涎なポイントを備えた魅力的なモデルとなっています。2本目にご紹介するのは1997年放送のラブジェネレーションで一世風靡したモデル、ロレックスエクスプローラー1リファレンス14270。1991年から2000年の間に製造されたこちらのモデルですが、全モデルからフルモデルチェンジを果たし大きな進化を遂げました。時計内部には当時の最先端技術を投入した自動巻きムーブメントキャリバー3000を搭載し、外見ではインデックスにメタルの縁が付けられ、風防がプラスチック素材から圧倒的な強度を誇るサファイアクリスタルへと変更、視認性が高く精悍な印象を持ったモデルへと様変わりしています。ディスコンから20年以上経った今でも高い人気を誇る使い勝手のいい一本です。3本目にご紹介するのは木村拓哉さんが2019年頃にバラエティ番組でもよく着用していたロレックスエクスプローラー1リファレンス214270。2010年に登場したこちらはエクスプローラー1シリーズでは初となる 39mm のケースが採用され、一躍注目を集めました。2016年頃にマイナーチェンジが施されたことで大きく前期型と後期型に分類されていますが、前期型には過去のエクスプローラー1にてレア仕様と位置付けされていた369の夜光が入っていないブラックアウト仕様が採用されています。一方で後期型は前期型に比べ針が大型化されケースとのバランスが良くなり、インデックス369に夜光が入ったことで視認性が向上しています。 36mm ケースだとちょっとと思っていた方にはぜひおすすめしたい一本です。4本目にご紹介するのは激渋なチャツボダイヤルを搭載したロレックス GMT マスターリファレンス16753。初期個体に見られるアプライド仕様のインデックス、通称富士壺ダイヤルが特徴的なこちらは1980年頃から1988年頃まで生産されたコンビ仕様の一本です。全モデルリファレンス16753スラッシュ3からムーブメントはハイビート仕様のキャリバー3075に変更され、防水性能は 50m から 100m にアップデート、さらにはカレンダーのクイックチェンジ機能により操作性も向上しています。そして何よりベゼルカラーの茶金×ブラウンの組み合わせが他にはないデザイン性を備えているということで、登場から40年以上経った今でも探し求めている方が多い雰囲気ある一本です。最後にご紹介するのは木村拓哉さんのインスタグラムでもよく見かける最上級モデル、ロレックスデイトナリファレンス116506。チェスナットブラウンのセラクロム製ベゼルと爽やかなアイスブルーのカラーリングが印象的なこちらはデイトナ誕生50周年となる2013年に発売されてからというもの、その希少性とデザイン性の高さから絶大な人気を誇っています。2023年のウォッチ&ワンダージュネーブにて後継機となるリファレンス126506が発表されたことに伴いディスコンとはなりましたが、大きなデザイン変更が入らなかったことにほっとした方も多かったのではないでしょうか。まとめとなります。女性のみならず男性からの支持も厚い木村拓哉さん、日本中を席巻する数多くのトレンドを生み出してきましたが、これだけのオーラとかっこよさが備わっているとあらば誰しもが真似したくなるのは必然ですよね。最近ではついに自身の公式 YouTube チャンネルも開設し、50歳を過ぎた今でもますます目が離せなくなっています。今後どんなコンテンツが発信されるのか、どんな時計を身につけているのか、楽しみに待ちましょう。今回もこの動画がご自身のお気に入りの一本を選ぶ際の一助となれば幸いです。はい、今回の内容はいかがでしたでしょうか。
明日もぜひお楽しみにお待ちください。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。また皆様とお会いできることを楽しみにしております。ではまた。